なんとカノさん、台風がもっと速度が遅くなって大変なことになってます。上陸したらさ早くなんじゃん。いや、それよりか聞きたいことあるんで、声かけられた人がいるらしいよ。誰やろうな。どれやろうな。うちら携帯見てたでしょ。見た、知らなかった。ハートさん、ダメだって。ほら、もうこんなとこ巣作らんといて。わあ、今日もいい天気だ。ねえねえ、あなたたちこんなにのんびりしてていいんですか？明日の準備できました？明日眠いよじゃなくて明日だよ、明日。なんと我が家明日旅行に行きます。いや、明日から旅行に行きます。なんですけど、まだ何も準備してません。はい、準備が進まない理由があるんです。何ですか？台風。はい、何でしたっけ？どういう名前でしたっけ？台風10号サンさんでしたっけ？ちょうど我が家が行く方向に出現しまして、こんにちはしとる。はい、直当たりするっていう情報が今流れてます。なので限界まで行けるか行けないかって言ってる間に明日になりました。ということで明日なんとか行けそうなので準備したいと思います。赤、やる気ないの？今台風自体がノロノロやで微妙なんだけど、陸に上がったらスピードが上がるんだって、台風って、エネルギーを消費してしまくるで、帰る日がちょうどこう一緒に帰ってくる。やでこ納豆に。はい、夜になりましたが、夜なんじゃない？まだ夜じゃない。この子たちまだ旅行の準備何もしてません。一人お菓子とか決めた瞬間。足はね。あなたは終わっとる。はい、じゃあ出発します。はい。ということで旅行今から行ってきます。はい。天気は最悪な雨ですね。雨です。朝はねそうでもなかったんだけど、今結構本降りになってきてます。ということで今から台風に向かって突撃します。はい、じゃあ行きます。レッツゴー。岐阜県を脱出しました。早っ。安全運転でね。ここ捕まるから。我が家車内 Wi-Fi 持ち込んでおります。なのでネット使い放題なんですけど、こんな山間部では途切れます。致命傷すぎやろ。おやつタイムです。はい、もうすぐ10時になります。雨はポツポツ雨へと変わりました。なんか今飛んだよ。飛んだね、なんか。これ食べていい？いいよ。いいよって言ったら。だからお姉ちゃんが言うには、なんかボロボロしてるよ。これ、ついてる。ここ過ぎたら京都かな。はい、入っていきます。現在10時30分です。京都東。全然雨降ってないね、ここら辺ね。目的地を出る頃はなんか雨降るって言ってた。午前中までなんだって、この天気。500メートル先、甲子園球場前を右方向です。ほらほら、あれさ、甲子園球場前やって。これなんかツタ張っとるよ。ちょっとどんなん甲子園。昼ご飯食べるところどこ？どこ？どこ？従って
7時間無料やろ、ほら。うん7時間7時間以上おるじゃん。キッザニアご利用の方は。 7時間以上おる。お腹すいたよ。マジで。うん今回の旅最大の目的地着きました。はい。今から受付をしに行きたいと思います。はい。はいじゃあ忘れ物ないようにねカバン持ってく？持ってってくださいね。なんで？傘はいらんやろもう。はい、ジャンピングポーズ。ポーズ。はい、いいよ。あじゃあこっち見てはい、チーズ。はいよ。はいよ。じゃあ、入れ替えに置いてしまうだい。あ、これいいの。はいよ。持ってねえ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 裁判やっとる時の話を聞きたいなママ。裁判あやさん偉い態度でなんか当たり前やん裁判長。これ前の裁判じゃない。権力を振りかざしたかのような体勢でさもうこんなこと一回やってみたかったみたいな顔してた。何の裁判やったの？で聞いてよ。警察官の側の遊んで被告人が仕事前にその時計台のチャイムあるやんか、踊りあれを見たかったと。でもたくさんの人が見れなかった。だから信号の柱に登って見てた。そしたら信号の柱がひん曲がったの。さあそのシナリオを考えた人すごいな。でひん曲がってそいつはそれを見て「うんうわー曲がったすごい!」って言って目の前に警察署があるのに届け出ずに仕事に行ったらしいんって。これに対して警察側は5000キッズの罰金か、でもしくはその弁護人のそのみんなのものを大切にしなかった罪で300キッズの罰金かってなって審議して、まあ1回目は1回目は22やったけど32131になって器物遊んで5000キッズの罰金。なるほどね。ねえ私聞いたんやけどさもう笑いが止まらなかった。さだってさはやもカミカミやしさ被告人のさお姉さんもカミカミやしさ言ってることも面白いし聞いてよ。聞いてよ。警察官の側の椅子がキシキシすんの。そうやってなんか目で訴えてくんねんけどさしかもさはやのさ服裁判官と裁判長よかったんやけど、弁護士と検察官の服肩ばったけどさあいつも肩がダメちっちゃかったよな。きついよ。だから他の服もみんなちっちゃいんだよ。いやそれよりか聞きたいことないんで声かけられた人がいるらしいよ。どれやろな。どれやろうな。うちら携帯見てたでしょ。知らなかった。お父さんとお母さんは何のことか全くわからないですけど、息子たちがこの写真を撮りたいって言ってるんで、怖いやろこれの言い方。俺とか思ってすごい違う、絶対それは違うと。でその子供たちがなんて言ったの。何のことですかってなんか YouTube みたいなこと言ったで、あまだ声かけづいてきて、多分彼女たちにとって諦めて帰ろうとしてたんだよ。振り向いてこの辺りって言ったらあだっておっさんなわけないやん。テレビでログに顔何で分かったんやろ。一緒におったでからこっちに声かけるやなとかなっても親に声かけなあかんだやろ。不審者になるだやろ。ねで何お写真撮って終わったの？その後すれ違って会釈までされて、あんねんあやは人見知りって多分無理で喋らんくなるよ。で視聴者の皆さん見かけても私には声かけない方がいい。ほんと喋らなくなるんだよ私。いや今力説しとるでね画面上真っ暗いでねでもね声かけるならこの三重視にしてください。花にも話しかけてもダメだからとあやは多分ダメなの。お前おかしいやろ。ね一番いいのはママに話しかけたら漏れなく撮影付きでターゲットされます。メダリだされる。されますね。いやよくし分かったね。だから何回かすれ違って見たようなことを言ってたやつ頑張って気にしとって一緒に写真撮りたい全然いい。みたいな感じいいですよ。どうぞ。声かけてくれるまで勇気出したんやんでそれはねでそこまでしたらそれは違う。それは全然構わないね。視聴者様カモンなんだけど私が今気にしてるのはこの真っ暗い中でさ騒音の中話してる我が家の会話よ。
ということで、もう今日一日満喫したのでホテルに行きたいと思います。ちょっと揺れすぎ。台風近づいてるんですけど、今どこにいるかわからない。北前進中。北前進。遅いってことね。僕自身で、ホテルのチェックインが何時？11時までにしないといけない。あと帰っちゃう。そうそう。担当の方がいなくなってしまう。だからちょっと焦って移動してます。お腹すいたか？ちょっと何こばってください。もうマックかローソン。マックでそんなさ、ハンバーガー丸々食べられるの？ハンバーガー1個ハンね。バーガーをちょっと単品で？食べて。ローソンでもよくないの？ローソンやったらおにぎりですよ。黙りましたよ。ハンバーガーの方がいいらしいです。降りたくない。はい、ということで10時半ホテルに到着しました。ここですね。ででででんてかくつろぎすぎやろ。でベッドを離してますとこけますのでくっつけてください。あっちあやさん見て。お休みになってくれるかな。なんとカモさん、台風がもっと速度が遅くなって大変なことになってます。ねえ上陸したらさ早くなんじゃん。うん。楽しそうな時。じゃあね。朝ごはん。これ？おはようございます。はい、どうぞ。何食べる？クロワッサンやろ？あんたら。毎回クロワッサンしか食べてない。で、ほら、オレンジジュースもあるよ。で、クロワッサン温めて持ってくるの？うん。よいしょ。レーズンパンチョコじゃないですよ。母ちゃんなんか欲しいの？母ちゃんクロワッサンやろ？卵だけどクロワッサンさっきと同じ昨日と同じさ3つ入れて。前回とちょうだけしといてどれぐらい？買うものはないけど、うちを買うにして美味しいよな、はんちゃん。はやはおかわりをもらいに来ました。はい、8時19分。はい。ご飯も食べ終わって出る準備。ワンタンの子供たちです。そこに捨ててあるよ。見て。汗だもん。こうやって持ち運ぶんですよ。こうやって持ち旅行とは思えセッティングよ。ぴょんぴょんはしないんだよ。じゃあ行きますよ。本当忘れ物ない？ああ、鍵か。はい。じゃあありがとうございました。はい、じゃあ2日目スタートします。台風近づいてきてると言っていましたが、
外の天気はこんな感じです。本当台風が来てる天気なんでしょうかね、これ。はい。太陽の大阪万博やったっけ？全然いいな。着きました。駐車料金の上限がありませんのでって書いてある。恐ろしい。上限。はい、じゃあ行きます。はい。目指すはここです。目の前や。うちから私の中で一番大好きなののワンちゃん。やってるの？あ、やってるやってる。はい。行ってらっしゃい。ゴー。これビジ。もうちょっと。ガチャあるんだってめっちゃあるんだよ。やばいよ。広。どういう探し方？広。はい、2店舗アニメイトの帰りです。昼ご飯買って帰りました。はやはあ、普通なの。照り焼きチキンフィレオやな。で、あやさんはダブチですね。かのさんはチーズバーガーピクルスとマスタード抜きです。ハッピーセット。で、大人は中尾です。はい、ということで、まあバタバタしてあーっと、学校からなんか来てますよ。来とるけど、あれ台風が来た時にそれに沿ってきてくださいってやあ、まあ事前の通告ね。休みますって。つ。いや、警報がなかったら来いってやつ。はい、あれだけ心配された天気でしたが、まあ、結局何事もなく戻ってくることができました。てか、ちょっと風が強い時があったかなっていうぐらいで、あとはまあ普通の天気でした。それよりなんか地元の方がめちゃくちゃ雷雨がひどかったっていう話でした。台風本体の周りも大変だったみたいですけど、離れた地域ですね。でも雨ひどかったみたいです。この中に行くの信じられへん。さ、風もなかったしさ、帰ってきてこの雨でなんか置いてない。さあ、玄関の